上級者が教えるフォートナイトが上手くなれる最高のフリービルドを教えます。こんにちは、アキラです。ということで今回の動画は僕の相方の上級者のハヤブサ君にフォートナイトが上手くなるためのフリービルドのやり方を解説してもらいます。この動画では実際にハヤブサ君がフリービルドをしている動画を流して、その後になぜこういったフリービルドをやってるのかっていうのも詳しく話してもらっております。この動画を最後まで見れば上級者がフリービルドの時何を意識しているのかが分かり、フォートナイトが上手くなることに確実に近づいていけます。フォートナが上手くなりたい人は絶対に最後まで見ていってください。そして普段僕のチャンネルではフォートナイト中級者の方向けに上達動画をたくさん上げてます。こういった情報をもっと取っていきたい方はチャンネル登録と通知音お願いします。それでは早速本編に入っていきたいと思います。クリエイターサポートはアキラ285でお願いします。なんか俺ハヤブサ君のプレイ動画って本当に人にめちゃくちゃ見せるべきと思っとって。本当っすか？うん、そんだけ俺はなんか花があると思ってます。あ、待って、この建物もいるかも。了解です。これヘビじゃなかったね。終わった？待って、クソ激ロ、なんか死んだ。まだやり合ってんなこの辺。え、そっち大丈夫？そうですね。あ、上いますよ。オッケーオッケー。結構溶かされつつあったけど余裕です。それでフレームボで燃やしてきました。結構エム床にあいつ。一人なんかトレイずっと使ってますよ。ナイス、オッケー。75ってり。ナイス、強制か。23ね。うわ、俺シェザーあと0枚ね。あ、オッケーオッケー。俺もまだ半分ちょっとしかない。オッケーオッケー、頑張ろう。返しましょう。厳しかったな。120、ベッドリー。ナイス、強すぎか。俺早い、俺早い、俺早い。待って、ガチごめん。ナイス、ナイス、ナイス、うますぎる。あ、これ入れます、ハンマー。うん、ありがとう。こっち来るたんかと思います。なんだこのゲーム。なんか右側持ってきてました。オッケー。83ヘリ。ナイス。シュート。やったやった。ナイス。やったっす。ナイス。はい。ヘリ取ります。オッケーオッケーオッケー。バーン。はい、ということで実際に今回はね、上級者のハヤブサ…あ、待って、登録した。え、なんか死んだんだけど。じゃあ話戻していきます。ということで今回はね、上級者のハヤブサくんが、まあ、フリービルドの時にね何を意識してるのかっていうのをちょっと実際に聞いていくわけなんですけど、まあ、はい、まずはね、え、敵敵います。はい、エネミーエネミー。やりました、やりました。ナイスナイス。何このゲーム。全然喋らせんやん。まあその上級者のハヤブサくんがフリービルドの時にどういうことを意識してるのかっていうのを聞いていくので、まずは最初ね、ハヤブサくんのフリービルドの動画を見てもらおうと思います。本当にこれしか使わんすね、このこのこういう、本当にこれだけっす、ガチですごいな、マジでめっちゃ綺麗だよ、本当にめっちゃ綺麗。いや、視点マジ綺麗だわ、マジで。でも本当にこれやってるだけでいろんな編集が早くなります、この。すごいな、マジで。こうやって、これでいいっす、もう。なんか、床屋根をこうやって引いて、みたいな。こういうボックスに伸ばせる。で、また上登って、上登りすぎたなって思ったら、こうやって下にこう降りてって、みたいな。すごい、マジ。なんか、無理にクリエだけのやつじゃなくても別にいいっすね。めっちゃかっこいい、本当に。結構シンプルなフリービルドするよね。そうですね、僕はそのクリエイティブ、おわおい、いやもう見えない。あ、20、あ、白24、あ、ナイス。あ、待って、なんか来てる敵、またこれ38 65。 OK、 これ来ます。え、なんか別それ。あー、俺多分 別と対面してろ。ガチでロロ
やっとして。待って。あかん。あーかーん。行きますね。うん。めっちゃ来てる。ナイス。頑張れ。あ、それ別なんですね。フルボックス、フルボックス。ナイス。54、終わった？やった。ナイストロフィーで、まあ結構シンプルな感じのフリービルドするわけだけど、なんでこんなシンプルなフリービルドをしてるんですか？ですね、普通に僕がもともとミセプ的な感じでいろんな技を組み合わせてやるとかが苦手なので、うんうん、シンプルな感じにはなっちゃってるんですけど、うん、でも個人的には別にそうフリービルドはそんななんか見せるようなプレイばっかじゃなくても、うん、シンプルなプレイばっかしてるとより上手くなるなって思った。てか後ろできます。2人ともでも割れてるんだよ。オッケーオッケー。待って、なんか動き遅くなった俺。めっちゃバグってる動き。俺ちょっと ピンチかも、動き的に。2人ともなんか引いたっすね。オッケー。60? だけど俺相変わらず足が。やばい、もう持つ。あ、待って。チャグ使うわ。オッケーです。白白1人。ナイス、ナイス、高すぎ。2人も当たる。待ってる。ナイス。白もっとやったか。ナイス。でちなみにそのシンプルな建築フリービルドを取り入れている理由っていうのはどういうところにある？はい、そうですね、そもそもが公開マッチとか大会でとか、うん、で使いたい建築とかをよくやる方がいいじゃないですか。あ、確かに確かに確かに。そうなってくるとやっぱりすごい編集バシュバシュして、うん、で建築もしてっていうのをあんまりそういう公開マッチとかしないじゃないですか。あ、しないな、確かに。なのでやっぱ公開マッチでできるような動きなんで、まあよりシンプルになってくるんじゃないかなっていうので、シンプルな動きがいいんじゃないかなと思います。なるほどね。そう、はやぶさくんってなんかめっちゃ編集早いけどね、意外とフリービルドとかその大会の時の動きってシンプル建築が多いんですよね。そうですね。35。あ、めっちゃ閉ざられてますね。うん。後ろから来てる人72くらいです。 OK です。今から寄りますね。結構やりおるまんと思う、割と。了解。一回登るね。ナイス、強すぎ。マジで強いやんけ。バック入れます。17。ビスチのスキンね。了解。ボックス出す。激ロ激ロ。こんな激ロなことあるってぐらい激ロね。はい、オッケーです。あ、めっちゃ閉じてる。あ、やったやった。ナイス、ナイス。じゃあ最後、はやぶさくんがフリービルドの時にこれだけは意識した方がいいっていうなんかコツがあればそれも教えてください。はい、だいたい意識することを、まあ、うん、2つですね、思ったり。うん、一つは実践だと思って、まあ、実践でよくやる建築っていうのをいろいろ組み合わせて、うん、進行の練習をしながらいろいろ組み合わせていくのが僕はいいなって思って、はい、あ、なるほどね。確かにはやぶさくんのフリービルドってボックス進行を交えたフリービルド多いんですよね。まあっていうのが一つ、一つ、なるほどね、になってます。でもう一つが、一回でこの編集ができるように、うん、いや、ミスなく、ミスをあんまりしないでやること、うん、そうやることが大事ってことね。はい、ミスなるほど、ね、しずに、うん、やることが重要だと。ミスするようなフリービルドしてるとこんな風になっちゃうってことね。わかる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 。わかるわ、言いたいこと。うん、わかるわかる。わかるわ、それ。めっちゃ言いたいことわかる。そうですね。そうです。そうだね。本番で使うときにミスが起こらないように、うん、フリービルドでミスを少なくしていくっていうのが大事。なるほどね。正確性が大事ってことだね。そうですね。オッケー。じゃあラスト任せます。任せてください。オッケー、勝てるよ。うまい、キャリバー。さあ、まあでも正直ね、これなんで俺死んだかっていうと、早見坂のこのフリービルドの成果を見せたかったっていうのがある。マジ見せ場を作りたかったよね。
うますぎるマジでこの人。この安定性よ、安定性。えぐいえぐいえぐい。やばくないみんな。ちょ、マジ買ってほしい。あら。大丈夫大丈夫。ほらほらほら、もうこのミスの少なさがね、もう出てるんですよ、彼。はい、ナイス。死であと、ケツだけね、ほぼ。了解です。うますぎる。やってるやん。え、結構大丈夫か。危ねえ。ほらでもシンプルなんですよね、建築が。結構こんな感じに。え、マジキャリバー重さすぎる。うまい、まさかこの男。うますぎやろい。どういうことマジでこの人。ということで、この動画が面白かったためになったという方は、ハイブサクのチャンネル登録お願いします。お願いします。